5周年もあっという間に後半戦、景気よく行きたいところだが、男たちは困っていた。時を遡ること数ヶ月前、とある事件が起きていた。いつものように楽しく撮影をするメンバーたち。5キロの料理を作って食べる速さを2チームで競う企画であった。お互いの作った料理や作業工程に文句を言う、いつものプリットの流れになり、そして次の瞬間、娘の冗談蹴りがポロシャツの持っていたまな板にヒット。これが俗に言うまな板キック事件である。その後撮影所は仲直りしていたが、スタジオには微妙な空気が流れていた。これまずい、まずいな。まさかこんなことになるとね。でもチャンネルにとって由々しき事態ですから。こう思うとね、どうしようちゃん。やっぱりその話し合い的な、なんかあればまあね、あとはただの話し合いじゃねえ、結局揉める。本音出さないっていうのはあるよ。まあ確かにね、本音出してからやっぱみんな明るくなってくるから、どう見と。あー、もう国のやり方とかでいいんじゃん。というと裁判、本音を出させるためには、それぐらい場を整えてちゃんとやる方がいいかもしれない。この男が出した解決方法は、裁判しよう、裁判だ。緊急裁判が開かれる今夜は、娘とポロシャツのガチ意見のぶつかり合い。ポンコツ裁判官が仕切る法廷で悪徳弁護士が大暴れ。続々と証人が過去のエピソードを大暴露。さらには関係ないところでメンバーの大喧嘩が。最終的に和解することはできるのか。ブリットチャンネル、死の子の言わず裁判で白黒つけちゃいスペシャル。まずはまな板事件のことを2人がどう思っているのか確かめるために、さりげなく2人に聞いてみることにした。とある撮影に向かう車内で、まずはポロシャツから。もちろんポロシャツはカメラが回っていることは知らない。だからちょっとこの前娘さんとかね、ちょっと焦がしたじゃないか。あー、鍋焦がしね。あれとかはちょっとごめんなさいよ。ご自身もショックだったんでしょうね、あれ。いやー、相当ショックだったと思う。なんかいじってたよ、いじってましたね。もう何回も言うけど、あれ娘さんが作ったもんだとも思ってないで言ってんだから俺。あー、なるほどね。だから誰が作ったか、サスケさんなのか金魚なのかなんか分かんないけど、とにかく美味しそうじゃなかったんで、っていうところ。それいじってたんですよ。いらねえって言ったんですよ、これ。でも、いらねえっていうのは、あ、ちょっと言葉間違えたなと思って。それはでも、傷つけるとか、視聴者にどうとかっていうよりは分かりづらいじゃないですか、いらねえって。キロ食わなきゃいけないっていう、企画の中で、うわ、食べたくねえ、この5キロの塊みたいな。あっていうこと。って意味合いだった、ね。そうそう。それはぶち切れたじゃん、蹴飛ばして。あれは、どういうことっていう感じ。あ、もうだから、ずっとクエスチョンマークで、プロレスをやってただけなんで、こっちは。で、プロセスがさ、なんで怒られてるかわかんないなみたいな言って、さらに来たじゃん。あれはでもどういう気持ちなんですかね。その自分が一生懸命作った料理をなんでこんなこと言うのって意味なんですか。とかもあるし、なんかそれこそまあ言葉遣いだったんかね。その間違ったっていうのも言いまし。まあ結構でも動画見ましたけど、まあ確かにエッジ聞いたことは言ってたのかな。いらねえ、だってこれアホだなとか言って。普通の人は。マジで、まあね、プロレスは困惑って感じ。いや、僕はもう困惑ですね。一方、ブリッドハウスで雑談をしている娘アンドハバ、どう思っているのか聞き出してみた。この前のさ、10キロ作ってさ、10キロ食べるって話だったじゃん。あれもさ、なんか焦がしてる。関係ないな。中をほじくり返さなければ声も見えない。ねえ、ねえ、ごめんってちょうど今日2人だからごめんって。よかった。あれガチギレ。いや、わかんない。なんかイラッとしたのはそうだけど、でもガチギレだったらさ、なんかどうなるんだろう。私普段やっぱ後輩とか礼儀とか
ができてないとマジイラッとすると言うのよ。えその、うん、裏で言うの嫌だし、うん、ああ直でね、直で、であの別にみんなの前で言うもう、あの時やった方がいいよとか、あ、はいはい、でもさ、だからとって全部あんじゃん、いや、私でよかったけどみたいな、あるじゃん、あ、ね、それはあんまり嫌なの、他の人は思ってる、私も怒ってるから礼儀系のね、礼儀とかにちょっとイラッとしやすいのか、礼儀ポロシャツの件に関しては、うん、確かに礼儀、あれあの辺は礼儀でイラッとしちゃってる、なんかわかんない、なんかいらねーとか言われたから、うん、なんか食材がかわいそうだなと思って、いや、焦がした私もなんでかわかんない、食材かわいそう、でもさ、パンってなった時さ、何が理由か覚えてない、あー、そういうことで、もう勝手にパンってついちゃう、あの時のワードは何だったの、わかんない、きっかけ、きっかけ、わかんない、なんか俺が見てると、うん、アホかよみたいな、あれ、でもそう、そういう感じだと思う、あれが先輩にその口は何なのっていうのなのか、その全然あの面白いワードを言ってバカにされるの全然いいんだよ、まあ、それも全然言われることもあるし、で盛り上がるのはいいんだけど、なんか腹立ったんだもんなんかアホじゃないけど、そういうことそのなんか料理と関係ないこと、ああそう、確かにワード的には料理関係ないですよね、焦がしてんじゃんとかわかるけど、そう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 、でその後もう一回さ言った、なんで頭叩くの、違う、なんでなんで怒られたかわからないって言ったから頑張ってね、合わせてたもんね、怒っちゃった後のさ、怒って、あ、うん、空気乱しちゃったの後のチューニングしてましたもん、ね、そうそうしてた、それが全然合わないの面白かったあれ本人がいないとこであんま言いたくないからあれだからね、まあまあまあ別に嫌いなとかじゃないよ、全然、はいはいはい、そう、全然別にそのね、あのメンバーで一緒に楽しいしさ、はい、いよいよ裁判当日、二人は何も知らされずにとある場所に呼び出された。何めっちゃ当たるね、はい、もう一個当たるね、ちょっとだけ段差あります、はい、はい、こちらこのまま僕の方来てください、はい、ちょっとだけここですね、ちょっとだけ段差あります、あ、今すぐ歩いてください、はい、今ここ台あるんで、台の上にちょっと手乗っけてみてください、え、はい、はい、で、目隠ししたまんま、え、何？ここに立っててください、はいはい、告白されんの何？うわー、怖えー、あ、ちょっと怖い、あ、やだ、もうここまっすぐです、ちょっと、ちょっと、いや、大丈夫、大丈夫、大丈夫です、もう立っててください怖いよ、はい、まっすぐ、なんか後ろから来てないね、まっすぐ、いや、やだ、まっすぐ、まっすぐです、怖い、まっすぐすんの、やべぇ、あー、なんか落とした、まっすぐ、危ないのね、で、ここ、ここ、はい、はい、ここ、はい、で、座っていただければ大丈夫です、で、まだマスク外さないでください、ちゃんと座れてる、座れてるの、人の、人の気配する、誰かいますか、え、なんか、うわ、しょ、おー、一緒なんか聞こえる、目隠しを撮ってください、はい、撮っていいですか、はい、はい、え何これ、何これ、ええ、それでは被告人アンダーバーによるまな板殴打およびポロシャツ傷害事件の審理を始めます。名前は何と言いますか。あ、娘アンダーバーです。それでは検察官、起訴状を読んでください。はい。公訴事実、被告人は2022年4月8日に YouTube チャンネルプリットチャンネル内で投稿された10キロ分の料理作って食べきるまで帰れませんと動画内で、被害者ポロシャツ当時37歳から焦げた鍋をいじられたことに対しあからさまな嫌悪感を抱き、その感情を隠すことなくその感情に身を任せ、ポロシャツが手に持っていたまな板を自身のその凶器にもなり前足で蹴り、かつメンチを切ってすぼみ、ポロシャツを危険にさらし、その結果撮影現場の空気をなかなかのものにし、よって撮影の進行に著しい損害を負わせたものである。以上。こちら検察官が読み上げた起訴状の内容は間違いないですか。間違いありません。間違いありません。わかりました。弁護人の意見はいかがでしょうか。はい、娘の蹴りと言われていたものは、あくまでも、ポロシャツの青いボケに対するツッコミであり、叩いたり、蹴ったりということはツッコミとして、基本的に行われていたものであると。さらにそもそもポロシャツ当時37歳のアホだといった言葉やこの鍋いらねえといった言動は、まあ、ボケの限度を超えた過度な煽りであり、プリット法第128条、視聴者およびメンバーを不安にさせてはいけないという
法律を犯したのは原告のポロシャツに該当すると思われます。はい、検察官どうぞ。改めて冒頭陳述を、娘アンダーバーがですね、その当時の事件の状況を理解していないと思うので、ちゃんとした状況をお伝えしたいと思います。アンダーバーが自身が大人でメンバーとして出演するプリットチャンネル内の10キロ分の料理作って食べきるまで帰れませんという動画の撮影中での出来事、料理を作る動画内で娘アンダーバーはなんとミルフィーユ鍋の調理中にその鍋を焦がしてしまうという大ミスを犯してしまうんです。男勝りな性格とはいえ、プリットチャンネル内の行為一転、唯一の女子である娘アンダーバーはおそらくこう思ったのでしょう。言うても値は女子、やはり女子たるもの料理が下手だと思われたくない。少なくとも全国にその姿が届けられてしまう YouTube では絶対に料理が下手だとバレてはいけないと。しかしそんな娘アンダーバーの思いは強しなく、そのミスに一番早く気づき、そして一番しつこくいじってしまったポロシャツさん、その代償はでかすぎました。なんとそんなポロシャツさんに対して娘アンダーバーは怒りの感情を抑えきることができず、その結果ポロシャツさんに対してマジぶっ飛ばすよと脅しをかけるその直後ポロシャツさんが持っているまな板を蹴り飛ばし、かつ間髪を入れずに今度はポロシャツさん自体を蹴るという極めて悪質な傷害行為を働いたのです。そしてその後も反省の態度はおろか、カメラに向かって絶対に使わないでください、これは真っ当な人間とする行為ではありません。その修行はまさに下世の極みです。よって被告人娘アンダーバーには懲役3ヶ月を決めます弁護人は何かありますか。娘アンダーバーさん、はい、当時は、なぜポロシャツさんに対して蹴りということをしてしまったんでしょうか。そうですね、料理を、まあ、けなされたというか、まあ、いいんですよ、はい、焦がしたのは私のミスだし、あの申し訳ない、そこを多分ピックアップしてくれて言ってくれたのはすごくありがたかった。ピックアップしてくれたとは全く言ってない。意義あり、意義あり、意義あり。え、お前なんだ。一度娘さんの話をここは最後に聞くべきだと思います。意義を認めません。あの時はもうその気持ちがちょっと、まあ、本当に一生懸命作ってた料理をちょっとバカにされちゃったっていう気持ちの方が強かったんですけど、まあ、今考えれば多分良かれと思って言ってくれたことだったんですが、まあ、チームが違ったんです。で、私はサスケさんと金魚くんさんの同じチームだったんで、まあ、一応2人のために頑張って作ろうと、うん、私が率先して鍋を作りますって言ったので、まあ、美味しく食べてもらいたいなって今一生懸命作ってたんです、まあ、実際焦がしました。ちょっと言い方が料理に対してとか いらねえとか、うん、なんだよみたいな、あ、ちょっとだったらいいんですよ別に。ちょっとしつこかったし、一回制したのにまだ言ってきたんで、もう足が出ました。正直ちょっと一回やらないと収まらない、はい、さらに被害が大きくなる可能性があった、はい、ということでしょうか。はい、そうですね、はい、まあ、つまりあれはもうボケを超えた、もう過度ないじり、いじりすらも超えてしまっていたといったことでしょうか。精神的苦痛です。なるほど、はい。こちら裁判形式ですが、フリーに喋っていただいて結構ですので、何かありましたらポロシャツさんも答えていただいても大丈夫ですので。裁判長、一度ポロシャツさんを前に出して喋るというくだりはないですか。認めましょう最初名前もアンダーバーさんっていう娘っていう、私が印象しました。ガヤは黙る待って、選手見ていいんですか。選手に静粛に、ガイア多い、厳正なる裁判所です。娘アンダーバーさん、はい、ポロシャツさんがピックアップしてくれたと、いじってくれたと、今思うとおっしゃいます。今思えばそれが理解できるのに、現場では理解できなかったということは、感情が先立ってしまう、そういう人間性なんだと僕は思うんですがそれはご自分ではどうですか。あの時は本当に一生懸命だったんで、一生懸命だったら何をしてもいいと。いや、そういうわけじゃないです。蹴ったことに対してはちゃんと反省というか、良くなかったなと思って。やっぱ日常的にですね、我々もなんか生きていて、いや、良くないことがあったら感情的になってしまったりすることよくあると思います。まあ、お団子さんもですね、まあ、2000
17年5月27日爆食すき家の牛丼メニュー全種類食べてみたという動画で、自分の感情を優先し、自分が食べたい牛丼を片っ端から選び、しまいにはじゃんけんに負けたなにもかかわらずルール無視で自分の食べたい牛丼に手をつけたサスケが俺のおごりだと言ったらお金のことでぐっちぐち言うなどと、そういったことを、言った発言のされた人もいるわけです。裁判長、裁判長、今のは関係ないと思います。炎上つまりどのメンバーにも過去に一生懸命やった結果、その自分の感情が出てしまった瞬間、お笑いを超えてしまう瞬間というのは過去にもあったと思います。だとしてもその場でここ使わないでくださいと隠蔽しようとするその心、あ、これはゲスの件だと思います。僕はまあやはり視聴者さんから見て、あれはまあ別に動画に出して皆さん見てもらうものではなかったという判断、出しなければいいだろ思ってんだ。つまり先ほどもですね、娘さんが言われた一生懸命なんて周りが見えなくなってやってしまった、その後に我に返って良くないことをしてしまった、だから使わないでくださいと言った、あれがあの日2回3回蹴っていたらあなたの言い分分かりますけども、今回はですね、蹴った後我に返ったので反省の意味も込めて使わないでくださいと言った。周りが見えなくなったら後悔だった過去にもプライベートでいくらあるぞこの女。被告人、警察官か、娘アンダーバーさん、日頃ですね、撮影中ちょっとまあ痛いところを突かれるというか、なんかいじられたりとか、その時にですね、負け顔をすればいいのですね、強い投げするぞなどと変な脅しをかけてその場を困らせることがあります。娘さん柔道やっていて、強い投げするぞといったツッコミは至極まっとうな柔道家の芸人としてのツッコミだと思いますが、私もそう思います。やった娘さん、はい、あなたは今裁判にかけられておりますので、はい、あの反論していただいて、あ、もういいんですか、もう気にせず、隠蔽という件なんですが、まあ本当先ほど言ってくださったように、あれを出すことによって気分を悪くする視聴者さんがいるのではないか、そしてまあ私だけならいいものの、もしかしたらポロシャツにも何か影響があるのではないかということを考えて出さないだ方がいいんじゃないかっていうの、まああとあそこまでちょっと空気を悪くしてしまったんで、キレオファイルの叩けるのあるよ、ちょっと手出してください。あれがガチなものであったら今のようなオーバーなリアクションを取ることはできないと思います。なのでやはりあれはお笑いの範疇であり、さらに本人は行き過ぎたお笑いをしてしまったともう反省もしているので、はい、これはもう議論する余地はないと思います。それでは、原告、あの企画そもそも煽り合いから始まっているものであって、はい、まあお互いのチームにチャチャを入れながらコメディチックに、まあ、10キロ食べましょうという企画の趣旨にのっとって僕はやりました。もっと言うとですね、僕あの鍋を焦がしたですとか何の料理を誰が作ったかっていうのがあの時全く理解してない状態なんです。敵チームは娘さん、サスケさん、金魚くんだったと思うんですけど、はい、誰がどう何を作ろうが僕は言ってました。なので娘さんという個人に対して別に言ったとかっていうことではなくて、企画を盛り上げるために僕は言ったんです。弁護人、はい、今ですね、ポロシャツさん、まあ、料理作ってたのが誰だったか理解できないとおっしゃられましたけども、あの時私が動画見た記憶によるとですね、あの鍋の前に娘さんが立ってたんですよ。となると、まあ、娘さんが作ってると考えるのが私は至極当然かなと思うんですが、いかがでしょうか。ずっといました。仕事してもらいたい。認めません。近くにいたということは僕も知ってます。ただ単純に料理を見て正直全然欲しくなさそうだったじゃないですか、あの料理。これ自分のチームだった時にこれを10キロ食べたくないなっていうので、うわ、いらねえって言ったんですね、はいはい、だから娘さんがじゃなくて僕は鍋を見て言った感想なんですよ、うん、個人じゃないんです。料理の感想を言っただけだ。おっしゃる通り。よろしいでしょうか。どうぞ。あのいらねえの言い方なんですが、動画を私が見た限りですとヘラヘラしながらニヤニヤしながら
やはりその言い方によってはその相手の受け取り方も非常に変わってくるのではないかなと思うんですけども。確かにおっしゃる通りです。ただその僕が真顔でわいらねえとか言う方が嫌でしたね。コメディティックではないですよね。煽り合いっていうのがあっていらねえなとか、あ、言ったら傷つくかな、この動画面白いですか。その通りだ。まあとはいえですね、まあその言われた本人がコメディとして乗れなかった以上、私はコメディとして成立していなかったんじゃないかなと思うんですけども、結局ですね、まあ成立してたどうかも関係ないんです。被害者の声を上げてるんです。ジャイアンは悪いことした感じはないんです、のび太に対してね。だけどジャイアンは気づかないうちにそういう風にやっていることがあると、悪行も、それと一緒なんです。で、娘アンダーバーはジャイアンだと思ってます僕は。いきなり、これはあくまでもお団子さんの個人的な見解であり、お団子さんはスネ夫かつジャイアンかつ、豚ゴリラと言わない。どういうことなんだ、お前作戦混ざってるじゃないか。おかしいだろ。静粛に。それでは弁護人、質問はもうないですか。この社長の中で今関係性はどういった関係性なんでしょうか。まあじゃあ本当に正直言いますけども、はい、まあ先輩として僕は接しております、はい、ただ撮影がないってなった時に僕はすることだと思っていて、プリットチャンネルのメンバーとして撮影している時には僕はフラットにしてます、自分の中で、はいはい、もうそれは娘さんに限らず皆さんです、確かにね、はい、まあ、それが終わった時にメリハリをつけてるっていうのは自分の中であります。まあ、例えばですけども、じゃあこういった現場の時にまあ先輩かかわらずタメ口を使ってしまうとか、それはもうもちろんサスケさんにもアゴニーにも、いやお前何やってんだよみたいな瞬間的なことを言います。まあ、まあ瞬間的なねタメ口は全然いいと思うんですけども、それがもしかしたらツッコミになってない時のタメ口はもしかしたらその先輩からしたらあれっていう関係性がちょっと曖昧になってしまう瞬間があるのではないかなと。まあそうですよね、主観ですよねそれって。大丈夫です、なんか検索官がちゃんと、あ、そうですか、ちょっとしたタメ口とかちょっとした言葉で、怒ってしまう、それでまじ切れしてしまうような娘さんのそうですね、人間性を壊すと器が小さい、それが僕は悪に近いんじゃないかと思います。被告に威嚇しないでください。曖昧な供述でありまして、具体的な例もなくそういったことを言うのは信憑性に欠けるものだと思います。具体的な例はございます。例えばよくわからないんですが、なぜか女子力アピールをするときありますね、この方娘芸人さん、そして YouTube に出てる時にはですね、男勝り、男より強いぞキャラクターにやってるんですが、バレンタイン必ず渡してるとかそういう行為をしております。みんながちょっとキャラクターとそういう女の子みたいなキャラクターがちょっとこっちどうしたらいいかわかんないんですよ。それはもう本当に思ったことをそのまま述べていただければ私は別にけなしていただいてもいいですし、うん、そのままの感想をいただければ私は何にも思えません、勝手にやってることなんで。そしてバレンタインもらうとこっち渡さないといけないんですね。それは関係ないです。すいません、もらった瞬間にもう渡して渡さない。もう伝わってます。ものはそもそも別に相手に許可を取って渡すものではないと。じゃあもらった時に返さなくていいんですか。そうしたら機嫌悪くなりますよ。そんなことない。いえ、正直私一度もお返ししないですけど機嫌悪くなる。あんたなんで言ってた。返してないのか一回も。これは何回も何回も返した。あと娘さん体重に乗りたがらないですね。多分それは一番最初1週間生活を ラーメン1週間生活をやった時に、その時に現場にいらっしゃって、でも今はその後1週間生活は全部常に乗ってますね。今回の件に関しては別にそうです、他のメンバーに限っても、まあ、肌が荒れてるから出たくないといったメンバーもいたりとか、バレンタインがどうだとか言ってるメンバーもいる。そんなメンバーいるのか。いいやり。いた、いた、いた。だだだ塗って出てます。座ってください。はい、なので正直自分のそのなんか身体的なものを表すのが嫌で、まあ例えば出たくないとかちょっと隠したいといった気持ちは正直誰にでも僕は持ってるものかなと思っていますけど。これはちょっと皆さんにも言いたいんですけど、はい、ボンボン TV さんとの以前のプールでの撮影の時に
なんかみんな今後 TV の女性メンバーは可愛いフリフリ着てたんですけど、はい、私だけおばさまがウォーキングするようなあれで、はい、いつまでたってもフリフリを着させていただけないんですけど、はい、それはやっぱり何かあるのかなと思ったり、私はいつでもそういう覚悟はできてますし、もう体重も全然いいですし、もう何にももうさらしてもらっていいんで、やることはいいってことですね、はい、全然いいです、はい、ってなったら話戻りますけど、料理はバカにされたと思われても怒る人はないんじゃないかと思うんです。でこれは本件に関して料理のうまい下手は女子力云々の問題ではないと思いますけど、例えば私が男ですけども料理作ってて、はい、怒りますか、まな板蹴りますか、一生懸命作った料理です、ここに男女の差は僕はないと思いますけども、こいつはやるな何ですか、ね、それでは原告お座りください。はい、それでは検察官、はい、証人の供述を聞くという、はい、今回証人として、しょうちゃんさんを出廷していただきたいと思います。しょうちゃんさんに出廷していただきたいと思います。では私お団子からお聞きします。はい、娘アンダーバーに対してですね、迷惑だなとか、女キャラ男キャラあべこべだな、大変だな、ポロシャツさんなんかかわいそうだな思ったなんか話ありますか。ポロシャツさんがかわいそうだなと思った話で、なんでもいいです。ちょっと待って、いやだか、はい、ここ大事ですよ。いや、これはちょっとですね、本件がずれてるので、まずその当時、娘さんが蹴った時は翔ちゃんさんはどのような感情を抱きましたか。僕はですね、それ玉ねぎを食べてたんですなんでですかみんな料理やってますよ。いや、僕だけ玉ねぎ食べてたんですよ。なので僕は一番俯瞰で一番部屋の角から全てを見渡してました。おなので、みんなの表情も僕はすごく覚えてます、うんうんうん、ってことは、その時の表情は皆さんどういった感じだったでしょうか。最初は、ポロシャツさんの表情のみで言いますと、最初はボケなのかなっていう表情をされていたんですけども、途中から顔がシュンとしだしましたほう、で、本当にちょっと涙目じゃないですけど、ちょっと泣きそうになるぐらい、多分ポロシャツさんがどんどんそういう顔になってったんで、あ、これはガチで大変なことになったなっていう印象がありました。それは何があった前後で変われたんですか、それは。プロシャツさんの表情が、最初まな板を娘さんが蹴った瞬間はボケなのかなっていうやり合いをしてたのかなと思ったんですけど、その後の蹴りか分かんないですけど、何かの後にガッチの感じなのかなっていう表情に変わってった様子でした。うーん、プロシャツさんが悲しい表情、シュンとなった感じ、はい、になるね。やっぱり娘アンダーバーがそこに関係してる。翔ちゃんさん、はい、その当時俯瞰で見ていたとおっしゃられましたけども、ポロシャツさんの煽りはどうでした。それはもうボケの範疇に収まっていたんでしょうか。それに関してましては、僕は玉ねぎ食べてたんで聞いてないんですつまり正直検察官が証人として出廷した翔ちゃんさん、今聞いてないとおっしゃられた、正直証人としての信憑性に欠けるものではないかなと私は思うんですけども。確かにこの翔ちゃんさんの記憶力乏しいです。ですが、しっかり第三者としてこう俯瞰で見ることができます。俯瞰で見てる、その前後を見ていないということは、正直この事件において証人として出廷していかがなものかなというふうに思うんですけども、いかがでしょうか。じゃあ証拠の目を提出します。証拠ちょっと使うことになりませんですね、蹴り上げた、ポロシャツが持ってたまな板ですね、このように持ったのをバーンと蹴り上げた、こちら証拠品でございます。それがこうなるぐらい思い切り方です。相当な憎しみ、相当な怒りをここにぶつけてたんです、それに関しては、先ほど娘さんは自分がその時感情的になって蹴り上げてしまい、今では反省してるとおっしゃられて、品物が欲しいなどと言って、欲しかったんですか。
怪我してる。ごめんなさい。はい、じゃあすいません、裁判官、こちらの娘さん側の証人を出廷してもらいましょう。認めましょう。それではじゃあ金魚くんお願いします。それでは金魚くんさんにお伺いしますけども、はい、その当時、娘さんの行動はそこまで目に余るというか、その状況したものに移りましたか。まあ、正直僕も翔ちゃんと一緒で物を食べてって僕も結構引きで見てたんですけども、はい、緊張は走りました。そうですよね、はい。まあ、しかしそれはまあ怒っても仕方がない経緯といったものは感じられませんでしたか。もうまあその煽られていたので怒ってしまうのもしょうがないですし、僕はその後の娘さんの優しさというか、はいはい、怒ってしまった分、うん、優しくしなきゃと思って、うん、抱きしめて、うん、その調整をしに行ったという行為を見ていただきたい。いろいろチューニングを合わせた結果ずっと合わないという可愛らしい。え、これが人間らしいと思います。いや、合わないどうこう合わせようとしてくれたの。自分が怒りすぎちゃった、優しくしなきゃ行き過ぎた、チューニング合わない。これをずっとやってくださってたんですよ。ただバカっていうか、すごくいい女性なんですよ。あれですよね、多分。そうです。じゃあその行動はキング君にとってはちゃんと反省してるなという、僕はもうすぐに反省したように感じました。ああ、なるほど。確かにチューニングは合ってなかったですけど、その反省してるのはすぐに僕は伺いました、その場にいて。まあ、チューニングは完全に合っていなかった。チューニングは合ってなかったです、はい。しかし、まあ、それも、まあ、本人が優しさですね。そこは別にそれぞれ人のチューニングはありますから、はい、僕の主観ですし、それは。なるほど。でも優しくしてたなっていうのは事実です。なるほど、はい、はい。別に検察官側から見てもそれは正義の心で一応そういうフォローとかバランスをこうやろうとはしているんですけども、周りはそれも分かってて下手だなってちょっと思いながらもフォローもちゃんとしてる、はい、自覚してこれから自覚してます。生きていってほしい。自覚してます。自覚してない。自覚してます。だからおにぎりくれるんです、はい、おにぎりは誰が逃げたんだ。今までみんなは騙されてきました。娘アンダーバーは まず逃げてません。いつも母親からのおにぎり逃げてくれたということもあってます。それはとてもありがたいです。ですが、まあ運び屋だけなんです。娘運び屋現場に運んだだけなんです。何百グラムかんない。それをですね、若者顔でですね、肛門のね、陰謀みたいな、ミト肛門ミト肛門の略すと変になってしまう。ミト肛門ですね。ちょっと卑猥な話あるみたいな。肛門という発言は取り消してください。気が重くなる。キングくんさん、その他でも他の優しさをお聞かせください。グループラインがあるんですけど、はい、プリットチャンネルので、ちょっとなんか、ご自身が、はい、何か病気されてみんなが心配するだろうなと思って、うん、ユーモアに富んだラインを送ってくださってます。はい、女体盛りにしてみたいなユーモアをくれてます。すいません、ちょっと前後がわからないんですけども、はい、それはどういった、まあ、ちょっと娘さんが体調を崩されて、みんなが心配するだろうと思って、はいはい、娘さんは優しさで、はい、なんか健康になったら女体盛り何々的な感じで皆さんの心配をなくすような、なるほど、優しいラインを、だユーモアでみんなの不安を和らげるような、はい、そういった優しい気持ちがあると、はいはい、周りを困らせてないですか、女体盛りという変なボケ。女体盛りの話をそれやめてください。下ネタ苦手な。法廷です。検察官側、いいですか、どうぞ。もうこれぞ生き証人。さっきから生きては、はい、生きてはいはい、青キングさんを出廷させていただきます。どうぞ。青キングさん、はい、撮影当時その現場はですね、はい、まあ、もちろん今までたくさん聞きました、凍りついたとか、はい、ちょっと変な空気になった、はい、現場で被害こう思ったじゃないですか、はい、そこだけにとどまらず解決したと後ほど娘さんも言いましたが、はい、後日運を引っ張られてませんでした、そのダメージって。僕はその場でみんなで盛り上がったんで解決したのかなと思ってたんですけども、はい、そうですね、ある方から電話がかかってきまして、はい、でもなかなかメンバーから電話来るの珍しいんです、はい、一緒にいたサスケに電話がかかってきたんですけど、ポルシャスさんから、はい、まな板のやつなんですけど、はいはいはい、僕悪いことなんかしましたか。彼はその後もずっと悩んでました、はい、でもポルシャツはあの時面白いことしたんだよって、うん、面白かったからいいじゃん、はい、っていうのでその電話はまあ30分、40分ぐらいはしたのかな、ね、はい、その日は終わったんですけども、伊藤先生にこの間さこういうことあったんですっていう話したら、俺も来たよその電話、俺もこう1時間ポルシャツの相談を受けた。ポルシャツさんはあの事件で心にすごい
傷を負ってしまいました。僕はそう感じました。被害者はトラウマができました。そしてその何人かに相談してる。そして今娘の弁護人についた水戸先生、あなたにも話が言ってるんです。それを聞きながらなぜ弁護ができる。私はですね、当時、まだ状況をあまり理解していませんでした。当時はですね、まだ正直詳しい状況を知らない間に、ポロシャツさんがこういうことあったんですけどといったお話を聞いたといった感じです。そっちが何て言ったんですか、言ってあげたんですか、言葉かけてあげたんですか、嘘をつかずお願いします。偽証されたらしいです。それはちょっとね、怒らしただかおい、どうした、そのことじゃないか。さっきとの流暢な言葉とはミュータ変わってどういうことですか。異議を認めます。じゃあ続いて、今回の件以外でもなんかもやっとするなと、ウォーキング自身がなんか思ったり周りからなんか聞いたりとか、そういう 事例はありますか。最近よくあることが、グループ LINE で娘さんからのみんなへのメッセージが来て、その後 LINE 見てみたらメッセージがなんか取り消されてることがすごい多いんです。どんな文章が投稿されてなぜ消されたのかもよくわからないですけども、よく頻繁に起こるという事実だけはあります。取り消しの数が多いと。はい、私は今事実を言ってるだけです。言ってるだけですよね、はい、どっちの方とかなく事実を言ってるだけです。はい、はい、いいですか。この LINE というものに、メッセージ送信取り消しという機能は備わっておりまして、私もこれ日常的に使うことありますよ、私文書の一枚違いなどで、なので別にそこまで取り上げることではないのかなと思うんですけども、いかがでしょうか。実は各位僕もですね、その取り消し、取り消される前の文書を見てます。取り消される文書を見てすぐ取り消してました。いや、今正直言ってることが正直伝わらないんですけども、なんで別にその文章を、打ち間違いとかのそういうレベルの取り消しの数ではないなとは思いました。その時、体調不良などで正直ちょっとデリケートな時期もあって、さっき言ったの例えば予定盛りのボケとか、察してしまうことあると思うんですけども、例えばそういった自分が体調不良の時に、ボケのラインってすごい難しいと思うんですね。でも、はい、女体盛りのラインは消されてませんでした。女体盛りのラインは消されてませんでした。女体盛りやめてください。大丈夫ですか、他にはウォーキングさん以上大丈夫です。はい、ありがとうございました。ではこちらからです。はい、弁護人側の娘さん、アンダーバーさんのチームにいた、じゃあサスケさんお願いします。サスケさんは証人ですか。サスケさんは他の7件の暴行罪の罪人じゃないですか。反省してる反省してる。今回は証人ですね。時間ないんだけど。大体ほらこうやったら高いぞ。ドラマ見すぎ。だ、今後裁かれることには。当時サスケさん、この事件が起こった時、どこにいましたか。娘さんの横にいました。横にいた。じゃあ一番この、本件を、はい、目当たりにしてどう思われました。私はとても面白かったので笑ってました。笑ったということは一応、お笑いとしても成立したというふうに捉えてほしいということですかね。そうですし、笑った理由としましては、日頃娘さんが動画内に出さないその部分が見えたので、私はそういう意味で面白かったっていうことです。で、それに火をつけてくれたポロシャツさんに対しても敬意を払いたいと思います。ということは別に正直、はい、どっちが悪いと言った、娘さん別に決して悪いわけではなかったということを、そうですね。とても複雑だと思います。この事件は非常に。ちゃんと誰しもが笑いを取れるツッコミができなかった娘さんが、ちょっとね悪いんじゃないかっていう空気がありますけど、やはり仕掛けたのはポロシャツさんなんですよ。やはり煽った側の人間はケツを拭かなきゃいけないと私は思うんですね。煽った結果こういうようなボケを返してきた、それに対応するパワーがやっぱりないと、やっぱりちょっと責任感というかそこで生まれると思う、仕掛けた人間っていうのは。なるほど、はい、そこに私はちょっとハテナかなっていうのはちょっと一個ありますね、ただそこで複雑なのがやっぱ先輩なんですよ、の娘さん、なので先輩なのでこのぐらいやっても先輩だから
きっちり返してくれるだろうって言っても期待もあったと思うんですよ。そうですね、はい、だけどそこでああいう返してきちゃったからビビっちゃって何もできなかったという、うん、先輩後輩っていうのもちょっと絡んでくるのでちょっと複雑だね。ここで新事実なんですけども、はい、煽ったのがポロシャツさんでしたら1対1でどうにかなったと思うんですよ、うん、ただポロシャツさんプラスアゴキングさんも煽ってました。なのであの構図だと2対1になるのでどうしてもあのぐらいパワーで返さないと多分あそこは決着できなかったんじゃないかなっていうのは私個人では思った。その後にそこでさらに先輩にちょっとビビっちゃったポロシャツさんまだあった、うん、その後に一緒に煽ってたアゴキングさんは娘さんと同期なので娘さんがああいう態度を取ったならば同期であるアゴキングさんがきっちりケツを置かなきゃいけないと私は思うんだ。ということは、結局、誰のせいなのか。私です。あのポロシャツさん一人じゃなくて、やっぱりあちらのチーム全体の責任だと私はやっぱ思いますね。あ、なるほど。そういう企画だったと思います。そうだそうだ。だったら、何も言わないそっちのチームが悪かったと思います。どうですか、証人は。何もしなかったわけじゃなくて、私は笑ったのでパフォーマンスをやりました、ちゃんと。はい。あの、こっちのチームのことを考えると、3人チームの中の1人をひたすら玉ねぎを食べさせる、この行為は非常に見てて気持ちがいいものじゃなかった。なるほど。やっぱりやっていることは非道。本当にいきなり本人から名乗り出ました。はい、私から僕が玉ねぎは食べるからみんな他頑張ってくれって言いました。それしかできることがないから、それしか僕は役に立ってないから、それしか僕には脳がないから、それしか僕には脳がないから、血液サラサラにしたいから僕食べたいですって僕が言いました。意義あり。僕横で食べるの見てたんですけど、ちっちゃい声でマジかって言ってました。真実じゃないか。真実。どうなんですかそこは。いけるかなと思ったら予想外に量がなってのはありますけど、身内のチームでも他人のチームにもこうやって迷惑をかけているんです。特に主犯格であるアゴキングさんおかしいですよ。これは先輩であるのは一番アゴキングさんでした。あちらのチームではやっぱり指示を取っていた。あなた、あちらのチームで何してたんですか。笑って何してたんですか。他に仕事は何かしてたんですか。してましたよ、2人しましたよね、もちろん。はい、まだ見てました。それで娘さんが、あなたたち2人は娘さんが一緒に鍋作ってる間2人でずっとミキサーをやってました。えっ、まだそれは娘さんが私が鍋をやるって言ったんですよ。私は鍋をやるってはっきり言って、はい、じゃあお願いしますって言ったにもかかわらず、娘さんは私と筋力に対して、え、水って入れた方がいいのかな、入れた方がいいの、全然作り方知らなかったんですよ。だからもう、煽られて当然なんですよ。振りは効いてたの。ただ、娘さん、はい、あなた、蹴り飛ばしましたよね、まな板。足んないですよ。熱い、熱いのやつかけないと。足んない。あなた、ちょっとかき乱します。次の裁判迫ってるんですよ。どうやってしたの。僕もいいですか、じゃあ。誰いました。僕はいませんですけど。いませんです。僕は二人ともプライベートで仲良くて、うん、まあ遊ぶ仲なんですけど、そうですね、どっちが悪いかっていうのはないかなと思うんですけど、うん、まあやっぱりポロシャツもちょっと確かに悩んでたっていうのは、まあ、ありましたね。僕に相談するっていうよりは。何で相談したのか。いや、僕には相談してないんですけど、僕の妻に。ですよね。ですよね。ただやっぱりちょっと僕ポロシャツ仲いいなと思ってたのに、なんか妻から聞くのはちょっと寂しいなって。そう、みんなにだって電話来たって言ってましたよ。俺結構仲良くしてる。全然電話ないし。金づる。違う。相談するカテゴリーの人ではないっていう。好きだけどね。はい、好きだけど。ちょっと傷つくな。まあ、けど僕はすごいなんか視聴者として見てましたけど、いや、エンターテイナーだなと思いましたよ。だからそういったあの動画もまあ普通にあのシーンも面白く見ていただいてる方も普通にいたという、僕はすごい面白かった。
ことですね、うん、格闘家だなって思ってました。やっぱり足出るからね。貴重な意見ありがとうございました。貴重な意見でした。それでは最後に、原告ポーシャスさん、はい、何か言い残したことありますか。わかりました。じゃあちゃんと自分の本心を赤裸々に話させていただきたいと思います。はい、僕はその趣旨にのっとってやったという演者としての責務を全うしたと思ってます。うん、なんとかいいものを取りたいっていう前提があって動いてるって僕はみんな思って、まあちょっと煽りが過ぎてしまったかもしれませんが、最初は本当にボケかどうかもわからん、ボケかなと思ってました。でもどうやらそうではないっていう空気があって、で僕もああじゃあ今後本気でどう接していってどう掛け合ったら正解になりプリットチャンネルが盛り上がるのかなっていうところを、今後いい作品を作っていくということについてどうしていったらいいかというのを判決により気持ちよくスタート再スタートしていきたいというそういう気持ちでございます。以上です。それでは被告人、はい、娘アンダーバー、まず今回の一件でこのような場を設けさせてしまった、作らせてしまった、皆さんのお時間を取らせてしまったこと心よりお詫びいたします。本当にあの時のパッという気持ち、本当にあの時の煽りが私のちょっと嫌だなって思うところになってしまった。今回私の、ああいう行動で本当にメンバーだけではなく周りの視聴者さんも、ちょっと不快もそうですしって思った人もいらっしゃると思います。そのことに関しては本当にお詫び申し上げたいと思います。はい、ですが手出して何悪いんだよ。なんだよ手があんなら手出すだろ。マイナスでした。その時もいや待って待って、新しいキャラ見つけちゃいましたよね。何年柔道やってきたと思ってるんですか。限度ぐらい分かってますよ。そうですよね、このシャツ。はい、おっしゃる通りです。なので私は今後もどんどん自分の手や足を使って動画を盛り上げていこうと思います。以上です。金魚くん、今彼女の状態どうですか。住人が合ってません。しよう、はい、で、チューニング合ってません。何ですか。すいません、筋力に同意。今が優しさです。うんって思ったけども、それも優しさ。そんなうんってなそんなうんってなもう俺らはどうしたんだ。まさかこんなにプロシャスさんが気にしていたとは思わなかったです。でも私は別にいいんですよ。煽り面白いです。プロシャスさん面白いです。芸人としても柔道家としても、まあ、人としてもすごい好きで尊敬してますけど、ちょっとやっぱりそれでもうってなっちゃうところがあったっていうのだけは分かってください。だからといって今後どうしようかな、行くのやめようかな、怖いなとか思わないでください。いつも通り煽ってください。どんどん煽ってください。また蹴ればいいのだ。どうですかプロシャスさんは言えますか、はい、今後正直なところ。そう言ってくださるので、その言葉に僕は乗っかりたいです、正直。やっぱみんな癖はあると思うんです、一人一人、はい、なので、はい、そうです。だからそういう風に思ってしまうアンテナはありつつも、でも動画のために今言ってくださったっていうことでやり続けていって、二人で作っていければいいと思ってます。本当にそう思いますよ。はい、私もそう思います。ありがとう。本日の、裁判で二人の本音が聞けたことが、すごく、前に進めたかなと思っておりますし、それで私から言うことも特にないかなと思いますが、まとめます。えまとめ静粛に。時に私も過度なツッコミや、ちょっと吐き違えることもあると思いますね。みんなもそうだと思います。ここの、事件だけじゃなく、みんな同じ条件だと思います。こう考えたらどうですか。どんなに、まあ、過度になってもお互い信頼してこの関係は壊れない、そういうふうに思えば謝ったことをしても何度でもまた面白い動画が撮れるんじゃないかと思っております。判決無
娘の作った手料理をポロシャツが美味しく食べるピクニックのためにた手料理をポロシャツが美味しく食べるピクニックのためのピクニックの旅の刑に処す両成敗です。いや、おしまい。終了。全然締まらない終わり方だったが、二人はしっかり仲直り。チューニング合ってなかったら今蹴ってた。最後までこちらの思う通りにはいかなかった。アクシデントしてよ、蹴んな。ご主人、はい、2人はとある公園でピクニックにやってまいりました。本当に人んちの卵焼きって個性出るから楽しみだな。出るよね、出るよね。いただきます。しょっぱい系なんだよね。しょっぱい系です。だいぶいただきます。うん、あ、うめぇ。うん、シラスの味がすごいね。卵の甘みとの相性がいいですね。こんな中言っていただいてもまず久しぶりに作った、これも昨日茹でておいて、じゃがいもを冷蔵庫で冷やして作りました。へぇ、うわ、緊張する。いただきます。なるほど、うまい。おいしい。甘い。なんか甘いな。ほんとに、うん、だ全体的に繊細な味する。え、ほんとに、ほんとに、うん、ありがてぇな、うん、え、もっとなんか下品な味する。おいおい、待って待って待って。すいません、お酒は飲んでないんで。ちゃんとやってるのか、どんな感じやってるのか。実は二人のことが気になって様子を伺いに来たルイージ。もしかしてもう敬遠の中から仲むつまじい仲になっていただけたのかな。仲良く。今夜のプリントチャンネルのテーマは絆。人と人、考え方の違うメンバー、みんな違ってみんないい。それぞれが個性あふれるメンバーだからこそぶつかることもある。ぶつかり合って生まれた絆は黒帯のように前よりもずっとずっと硬くなったことでしょう。5周年後半もお楽しみに。それではまた誰かと誰かの裁判でお会いしましょう。それではチャンネル登録高評価お願いしますね。さようなら。フィッシャーズを捕まえろ鬼ごっこ。いつものシルクロード以上のものがもしかしたら見えるかもしれない。オーケー、3次元やばい、やばい、やばい。あ、ダメだこれは。あ、遠いね。